うまい。まさきさんからすき焼きの差し入れいただきます。おこうまい。いける。いいね、焚き火がね。いいですね。暑ないよ。ちょうどいい。うん。いつの間に海にいさり火が。ええね、今日。なぎになったけんさ、船が出るけん。いいですね。うん。これでいけんかな。よいしょ。お、やばい。あー、やったー、ひっくり返ったー。よいしょ。あー、なんとか。いただきます。あ、年末年始イベントしたら来てんじゃない？いただきます。俺猫舌やけんね。あー、熱くて味がわからん。ちょっと冷めたぐらいがいいわ。うん。よし。いいですね。どうもありがとうございました。ありがとうございました。さあ。あっという間だ。